ありますが、まあ、省庁がご答弁、されたところの中にですね、ちょっと私疑問に思ってるんですが、まあ、確かに省庁に言ってることはそれはそうなんですけども、鹿沼市長の、まあ、新聞等とか、あるいは聞くところによりますと、発言内容と省庁がここで皆さん私らの前で言っている発言とは、ね、若干その違う面があるんですよ。というのはですね、具体的に申し上げますと、まあまあ、昨年からの経過を考えてみれば分かるかと思うんですが、昨年については先ほど質問の中にも申し上げましたように、町長は繰り返し発言の中に、合併協議会は立ち上げるけども協議はしないという発言をされていたと思います。でこれがですね、やはりその鹿沼市長としてはそれは実質的に意味がないんだよという関係でなかなか受け入れられなかった。ただしかしながら11月にはですね、鹿沼の市長と副市長が西方にお見になってですね、まあなんとかついたらどうかとこういう話で来たわけでありますけども、その時もまあ話し合いがつかんということは聞いております。そこで、年度を越しましてですね、今年に入りまして、また町長の方からですね、鹿沼市長の方にお話し言いましたところ、まあ、新聞等で、報道になっておりますけれども、あのような状況でありました。でその間の表現についてはですね、若干食い違いがあるものですから、まあ、私はどっちが本当とは言いませんけどもね、どっちが本当なのか、やはりその、まあ、議会もいいですけども、町民に対してですね、ご説明をしていただいてご理解いただくというのはやっぱりその責任じゃないかと。まあ、これはできないですし、これからまだ法は生きてますからね、と思うんですが、その辺のことについては、まあ、今言ったように時期を見て、まあ、小説に書いていただきたいという回答でありますけども、速やかにですね、土地の合併協議もなんかできるようでありますから、その前にですね、やるべきじゃないかと思うんですが、いかがでしょうか。はい、町長。ただいまのですね、最初のですが、鹿沼市長と西方町長の食い違いというのは、まあ、山根議員が持っている食い違いになりましてですね、私につきましては、節目節目にきちんと筋を通していっていますか、その時にあった発言をさせていただいておりまして、そういうことをきちんと鹿沼市長との対談は提供に行ってありますし、その期日期日ごとも積み上げていった説明をきちんとしないと、まあ、誤解されやすいところがあります。従いまして、これをきちんと報告いたしますと、鹿沼市長さんに対して大変、まあ、迷惑って言いますかね、まあ、私から申し上げれば、鹿沼市長さんは言っていたことをすぐに変更してくるわけですね。考えが変わるって言いますか、私と話したことを、例えば最初に合併協議、川島誠一代表から合併協議会設置の申し入れがあったときに、その件に設置をして、もう元地域との合併協議が進んでいる中で早急に進めて、鹿沼はどういう考えなのかやっていただきたいという話を申し上げました。ところが栃木市との合併の協議がある程度進んだら鹿沼はやりますと、そういう話でした。そのように最初そういうことを言っておいて、そうですかと、まあ、総務省は2つの合併協議会を作るということについては、まあ、好ましくないというような意見もあるので、まあ、それはそれで問題ないことかなというようなことも思いまして、その時はそれで引き下がってきた経緯もあります。ですから、その時の会談した内容というものもきちんと話をするということになりますと、鹿沼市長さんに大変、まあ、失礼なことも
失礼っていうか、まあ、不都合なことも町民に公表をしなければならないというようなことで、この件についてはですね、できれば、まあ、あまり鹿沼市の市長の対応、あるいは市議会の対応等を西川町長として、やはり批判めいたことの魅力はどういうものかなと、今後の話を聞いておりますので、控えておりまして、そういう意味も含めまして、時期を見て、公表をさせていただきたいと、申し上げています。それぞれですので、ご了承をいただければと思いますので、よろしくお願いします。山内和夫君、再三質問を出します。まあ、分かりましたけれども、その間については我々は詳しいことは分からないと申し上げて、分からないわけであります。したがって、まあ、差し支えない範囲で、やはりその町民に対して、説明責任が必要だと私は思っています。したがいまして、町長はお知らせ番とホームページでお知らせをアップしているということなんですが、特にまあお知らせ番はいいんですけども、ホームページについては、まず西方町のコンピューターを使えないというか、パソコン持ってないというか、通じない方が相当数いると思うんですね。したがって、これは全部のお知らせしたということにはならないと思いますので、まあ、時期を見てというのが、私はできれば早いという方がいいと思うんです。というのは、栃木との学校の教育がこれからやるということですから、その前にやっぱり町民に理解をいただけないと、やっぱりその、どうなってんだろうという不信を持つわけになりますので、できれば、今月中ぐらいとは難しいんですけど、来月あたりのためにこういうことをやっていただけないかと思うんですが、どうでしょうか。はい、まあ、その点についてはですね、先ほどもお答えしましたように、まあ、広報誌ですと自活の制限もありますので、まあ、別に学会についてのお知らせと、まあ、特に鹿沼との学会についての特集号を組みまして、それで、お知らせをするかなと、そんなふうに思っております。しかしこのことにつきましては、本当に、まあ、山の議員がどう考えておられるか分かりませんが、鹿沼市との関わりがですね、難しく今後ならないとも限れませんので、そういうようなこともお首を置きいただきたいと今考えているようにお話しましたが、まあ、あまりということを改めてないというようなことも必要ではないかと議員さんもおっしゃっておりましたが、いろいろ省庁としても考えてみたいということでございますので、お気に入りいただきたいと思います。山内和夫君、時期を見て、判断してやっていただきたいと思います。それでは最後に